獺祭の焼酎ありました。ちょっと椎茸あったから、もう椎茸買ってきたいんだけど、お金がなかった、うん、お金が入っちゃうから時間と椎茸ゲット。うん、うん、おー、オッケーオッケー。ね、焼いたら美味しいでしょ。かわいい。あー、めっちゃ少ないじゃん。本当に少ない。ピンクコンビね。え、ほら、本当に全然いないですね。着きました。前来た時にこのキャンプ割12月5日まで有効期限間に合いそうなので、これ使っていきます。なんだっけ、タープとテントと、うん、そうそうだよね、うん、完了しました。はい、で温泉はあの7時半までに受付に行かないといけないんだって、帰るときは、うん、あ、そうなの、うん、料金は310円だったかな、大人が。へ、うん、今日のキャンプ宿泊代が3660円のところが1000円引きの2660円。ああ、まあまあお得だね。テント、タープ、車代。ああなるほど、うん、OK かな、うん、相変わらず綺麗な山だ。景色が最高だね。入り口徐行してください。さあ、どうしましょう。鳥があそこだもんね。ここでキャンプをしたいと思います。国民休養地です。はい、結構いいぐらいの気温だね。気温はいいね。気温もいいし、今日はすごい、うん、まあ平日っていうこともあってキャンプする人がちょっと少ないから、はいですね、今日はのんびりとできそうです。はい、分かってはいたことなんだけれども、やっぱりラグが全然足りませんね。あと何個買い足せばいい？いくつ？結構みんなこう 3,4 枚使って敷いてますもんね。うん、時間が、お、来た来た、ゆっくりしてもう4時が回ったんですけど、気温も19度になってですね、ちょっと寒いですね。今日風ないからいいね。やんだね。うん、めっちゃ爆風だったけど、うん、早速持ってきました、ウィンドスクリーン。はい、これ前回の動画、あの紹介した動画あるんですけど、うん、めちゃめちゃ評判良くて。そうなんですよ、ね、買っていただいた方ありがとうございます。ありがとうございます。でも本当にこれは物はいいからですね、うん、案件でも何でもないんだけどね。案件じゃないんだけどこれは本当におすすめ、うん、本当に。でですね、一応レイアウトしたんですけど、めっちゃ難しいですね。あの今までこじんまりとしたテントだったので、こじんまりとしたレイアウトっていうか、もうそのレイアウトをするほどのものでもなかったんですけど、そう、テントが大きくなった分めっちゃ難しいです。で、あの物自体もまだうち全然ないので、今日もあるだけのものを使ってこんな感じですねあのちょっとずつ揃えていこうと思います。まずはもうラグはできるだけ早めに揃えて、あのラグだけは全部敷き詰めようかなと思います。
久々使うわ。これアリエクスプレスで買ったのけだったよね。これまだ結構入ってる。この間入れたもんね。うん、この間の庭キャンプの時の。まだ蚊がいるからね。うん、だね。もう11月に入ったっていうのに。まだ入ってない。まだ入ってない。もうこれをつけるのも最後だかもね。もう最後でしょうね。だって結構な幅広さだよ。このキャンプ用のですね、制服を買ってもらいました。やっと買ってもらいました。強調しすぎ。このタラスブルバのあの焚き火ベストなんですけど、うん、13,000円だったかな。そうだよ、まあ、結構いいお値段するんですけど。めっちゃいいお値段ですよ。でも焚き火ベストの中ではあの機能面とか見た目とか含めてかなりコスパがいいんですよ。スノーピークさんのはあの35,000円ぐらいするので。高いよね。ちなみに私はワークマン、ワークマンです。この今日かぶってる帽子もワークマンです。じゃあちょっと、ね、じゃあちょっと、ね、こうえ、なんなのマジで恥ずかしいんだけど。しかし、ほんとさ、でもさポーズの取り方が昭和だよね。なんかこんなやつとか。マントルもこの間のまんまだな。食べた。多分いけると思う。もしかしたら途中で破けて炎上するかも。ああ、まあ、わかんない。ここからも未知の領域です。このまま破れないで使えたらすごいよね。うん、まあ、途中で炎上しとかしなきゃいけど。うん、おう、こんなもん。うん、こんなもん。これは別正常。万が一に備えて手袋をして。あ、やっぱり寒い、ね、思った、うん、今一緒だったよ。今スーってした、ね。スースースーって風がすごい今ちょっと冷たくなった急激に、うん、あ、来た来た来た。いけた。うん、一瞬でついたね。このまま炎上しなければいいけど。行けた。 OK。 え、どこでよしたの今。ここの厚がさ、ああ、とりあえず、うん、一定の厚がかかったって感じ。よっしゃ、完成。
リフターのおかげでこっちまであったかい。あ、あったか。あったか。あ、そんなに来る。うん、来る。こっちまで来てる。すごいね。やっぱね。で、俺もうっすら今、あれ、やっぱあったかくない系って思ったっけ。でもあったでしょ。うん。もう火安定したらご飯炊いてね。うん。そうだね。ねえ。うん。お尻にカッターナイフ入れてた。危な。したよ。うい。なんか今日激しいな。激しいね。調子がいいね。だからどうした？やる気満々で。やっぱ冬になるとテンションが上がるのかな。上がるのかな。下が荒ぶってるよ。黙らせられた。黙らせたい。パニックになっちゃって結構ですよ ね、タイムリーにいろいろイライラしちゃって、うん、で喧嘩するんですよ。でも最初はそうでした、うん、なんか最初は、うん、でも今はもうお互いがこう動けるから、あ、分担がもうですね。です。すごい。料理の時は僕が動いてとか、そうそうそう、まあいろいろスタイルはですね、出来上がってきて、うん、やっとですね。ですよね、最初は、うんうん、だと思います。結構長いことやってますよね。ですね、でも2年、丸2年、3年目に入りましたね。はい、ほとんどの人は辞めますもんね。ですよね。うん、です。そうです。キャンプが楽しいっていうのもまああるんですけど。うん、あ、でも楽しそうなのすごい。はい。見ててわかります。ああ、それは良かった。ね。本当はね、撮影しないでゆっくりキャンプしてみたいなと思うんですけど。そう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 。でももうや、絶対もったいないなと思う。そうなんです、そうなんです、そうなんです。撮らないと。あ、頭の。ですよ。これ結構いいですよ。ふっくら炊き上がるし。どこに行くの？あ、そこに。うん。リアがやっぱ、いいですね。これも本当どうかなと思って買ったんですけど、あの、コメントで おすすめしてくれたんだよね。視聴者の人が。歯が、うん、いいよって言って。そうです、炊き具合が。はい、あ。これ良かったです、ね。これの前のやつはもう、あの、ビーコンさんがすっごい焦がして、取れないぐらい。めちゃ焦がしました。おかしいですよ。焚き火とかも難しすぎない？難しいですよね。火加減。そうなんですよ。じゃあこれから衣をつけます。
炊事場はね、近くにあるんだけど、うん、持って茶釜でつけようか。茶釜でつける方法ってどうするの？怖いんだけど。あれ、ここのシリコンなくなってんじゃん。うん、そこはなくなった。なくなってもらった。なくなった、勝手に。いや、勝手にはなくならんでしょ。って思うでしょ。なんでそのしまう時とかにあれないって気づかないの？いや、気づいてる。それはもうだって一瞬で諦めたんでしょ。いや、違う、そんなことはないけど。ちょっと弱いね。このぐらいです。ゆっくりじわじわ行った方がいいな。いや、でもだいぶいいよ、いい感じだよ。よし、変更いたします。予定変更。だってこっちで揚げながら食べた方が美味しいもん。で、ここで用意したかったのね。そうそうそう。あ、美味しそう。あ、いいね、いいね。めっちゃいい感じやん。よっしゃ。ね、もう、ビールそろそろさ、セットしよう。うん。越後ビールっていうビールをもらいました。エレガントブロンド。私、初めて見ました、これ。かわいいね。ね、うん、初めて見た。今日は、こちらをいただいたので、乾杯したいと思います。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。入らなかった。あと少し、あや入る。じゃあ、はい。はい。乾杯。綺麗なんだけどね、うん、見た目は綺麗だけど。おいしい。7時52分予定通りだね。うん。流れはい、お次はこちらのビールを飲むらしいです。ヒューガルデンホワイトだ。ヒューガルデンホワイト、うん、どこはメキシコだったっけ。ベルギーだね。ベルギーのビール。ちょっとなんかフルーティーなビールって書いてあったよね、はい、うん。じゃあ開けます。
ちょっとクリーミーな感じ。うん、だね。ビンママ行ってもいいぐらいだけどね。うん。あ、全部入った。入った入った。あ、全然飲みやすい。フルーティー。え、ちょっと飲んで。多分飲みやすいと思う。フルーティーって書いてあって。フルーティー、フルーティー、フルーティー。女性に受けそうな感じ。あ、全然飲めない人も結構飲めると思う。フルーティー。いや、これフルーティー。うん。最後上がりましたので熱いうちに固めるテンプルをしときたいと思います。これ電池入れたら音鳴るの？なるよ。なる？え、なったよね、最初。なるほど。はい。これを2箇所ね、設置しましょう。でも今も換気もかなりしてるでしょ。うん。上も開けてるし、うん、こっちも開けてるし、うん、テントの中でこの今日買ってきた獺祭を飲んで終わりにしようと思います。じゃーん、獺祭焼酎で、獺祭、獺祭の酒粕から生まれた。ああ、そうだね。お店にはラスト1本で、まあ入ってくるよまたとは言われたんですけど、ラスト1本で今日買えてよかったです。本当あんまり聞かないよね。 おされここ、ほら、おお、見える？まあ微妙にシルエットはわかる。わかる？うん、ダッサイ、うん、ここにまでこだわってるって。ほらほらほら、大丈夫かな、ここのバー。大丈夫大丈夫。ここのバーテンダー大丈夫かな。大丈夫ですよ。香りはどう？お、まあすっごいいい匂いがする、香り。わ、まあ、これジュースじゃん、匂い。まあすっごいいい匂い。すごいね、焼酎でこんな匂い初めて嗅いだ。だからよ。違う。なんかある、いや思い出せない。ありえないぐらいフルーティーな香り、うん、超フルーティー。ちょっと少しだけすごく、うん、はいはいはい、はい、もう結構少しで、というか多いよ。あ、飲みやすい。あ、全然飲みやすい。これ焼酎、
どう？飲みやすい。飲みやすい。めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しいっていうか。あ、香りだけど。香りは最高だよね。ジュースだ。あるよね。でもこういうフルーツ、ね。フルーツあるでしょ。あのね。ファッションフルーツじゃないっけ？違う違う違う。ファッションじゃないんだって。違うの、もう出てきて。パイナップル。違う違う。なんだっけ。パイナップルとパッションフルーツとかもそっち系だ。俺ライフガードの匂いしかしてない。なんだっかな。飲める？飲めてるね。すごいよね。でもすごいきつ。うん、だって 39% だもん。まず強いね。喉がカーってなる。よし。じゃあもう寝るよ。11時半だ。おやすみなさい。よし、寝よう。Sunshine and mischief, yeah, we had one of those things. We just had one.